皆さんいかがお過ごしですか。車中泊してますか、ね、急にですアウトドアチャンネルに、なりました、ね。前回ちょっとカーテンとかやったんですけど、せっかく来たんでね、ちょっとお茶でも飲んで帰ろうかなということで、この広い荷室、ハイゼットカーゴの広い荷室のポテンシャルを使ってですね、まあ、とりあえずコンロも持ってきて、コーヒーでもね飲もうかなということで、ポットもあるんで、ちょっとねお湯沸かしてコーヒーでも飲んで帰ろうかなと思って。こういうのやるんでしょ、アウトドア好きな人は。もうね、車屋さんの社長が言ってましたけど、もう車で30分も走れば日本ってね、コンビニエンスストアっていう便利なお店がいっぱいあるらしいっすよ。まあ、そこ行って金なし買えばいくらでもなんとかなるみたいなんですけど、まあまあね、こういうの好きなんでしょ、やりましょうやりましょう。というわけで、カセットコンロだってさ、これ何年前だろう、これ久しぶりに出してきて使ってんだけど、これめっちゃ懐かしい感じだよね、これね。よいしょ、どこのだよこれ岩谷って書いてあるけど、めっちゃ懐かしい感じだ。あれ、つかない、つかない。たまに違うとこで飲むコーヒーも美味しいかもしれない。こうやってね、車で来てもこうやっていろいろ煮炊きができるんで、なんかちょっとこう変わった景色のところでコーヒー飲んだりするのもいいかもしれない。たまにね、こう写真とかも行くんで、なんかそういうようになんかこうベース作ってね、いろんなものを機材持ち込んだりとかしながら、お茶飲みながらシャッターチャンスもあったりとか、そういうのもねちょっといいかもしれない。まあ、今度はねちょっと完璧に寝るためのね、いろんなものをちょっと考えていこうかなと思っております。どうだったかな、こう急にアウトドアチャンネルだけど、どうだったかな。ご興味ある方いらっしゃいますとか、面白かったよって方は、ぜひね高評価の方していただいて、いやそうでもなかったなって、インドア派の方はグーでお願いいたしますね。チャンネル登録していただいて、また次回の動画お待ちいただければと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。おまけです。なんで今ねこうやってお湯沸かしたと思うんですけど、これねさっきちょっと買ってきたんですよ。最初これしかなくて、あ、これ大丈夫かな、これ大丈夫かな、大丈夫だね、もう冷めてるから大丈夫。バーナーがなくて、古いカセットコンロを持ってきたんですけど、これねこういうお湯沸かす用のポットね、これねごとくにはまんないっていうね、スポンと落ちちゃってこれ火くべらんないで、
たまたまあの食器用のセットに入ってたこのアルミのこれにお湯入れて水入れてお湯沸かそうと思ったこれもね入らないっていうねこれも入らないっていう。じゃあシャーね網買ってこようっつんで、あのここに着いてから一回ね、あの一番近いホームセンターまでダッシュで戻って、あの128円の網を買ってきて、それでこうお湯沸かすっていうね。っていうね、あの裏の事情もいろいろありながらね、これだってね行き島に買ってきたからね、これセブンイレブンでっていうね、あの備えあれば憂いなしということで、ね、みんなもやってみたらいいんじゃないかな。別にあのハイゼットじゃなくてもできると思うしね、あのこういう車じゃなくても普通に乗用車で行って、あのテーブル広げてね、あのお茶飲んでみてもいいかもしれない。折りたたみの椅子とかもね、あのポンと置いてみて、ただねもうちょっとあったかくなってからがいいかも、ね、今どのぐらいだろう、ゴールデンウィーク前だけどちょっと北海道まだ寒いね。本州の方はわからないけど北海道まだまだ寒いっすね。なんかね寒すぎるんで、あのもうちょっとね早くあったかくならないかなって、ちょっとアウトドア先取りでしたけども、あの皆さんもぜひね、自分のお気に入りの場所を探してコーヒーとか飲んでみたらどうでしょうかという動画でございました。以上おまけのコーナーでございました。